感覚がすでに狂い出す悲惨な世界。離れない散々粘れよ、あの夜に曖昧なステレオ。悲劇的感情に価値を、ありふれた狂気的ラジオ。繰り返す最低なシナリオ、あの次に贅沢な罰を吐き出した血迷うロザリオ。聞き飽きたその無駄な意味を。居合型未遂用語、結局は利益重視。単純なわけは誰も言わないから、無意識の異常行動、期待度はもう最低値。全体の一部になりたがる異常な世界。先天性逃避願望、ご都合